さあ、家の中に物が散乱してますね。この辺も落ちました。ここにあったんですけどね、バタッと落ちましたね。この状態です。本棚、この状態ね。ぎゅうぎゅう詰めになってた本が抜け落ちて、これ実は突っ張り棒2本で止めてるんですよ。どれだけすごい揺れだったか分かりますよね。